はい、というわけで皆様いかがお過ごしでしょうか。うかでございます。おそらく映ったんではないでしょうか。やっていきましょう。試合です。相手は、最強のね、波動高校ですね。アドミラーラさんいらっしゃい。さあ試合行こうか。レッツゴートゥファイト。やってやろうじゃん。レッツゴートゥファイトってめちゃくちゃなこと言ってんな、俺。行きましょうか。地区大会決勝戦、波動高校を倒せば甲子園行きましょうか。負けちゃったら嫌だけどね。本当に。ま、負けないことを、負けないよ。頑張ります。さあ、波動高校打線、俺は抑えられることできんのか。いきなりピンチを迎えました。ワンアウトランナー二塁。能力高い、全体的に。いいなぁ。いいなぁなんて言っちゃダメか。いいよ、球速出てるよ。やばい。よっしゃ、セカン、オッケー。お、いいかも、いいかも。今のはいい判断。今のはいい判断。ツーアウトランナー一、二塁。ツーアウトだったら救いだな。パー B ってのが怖いが。4番じゃないんだね、意外と。うわーしゃ、絶妙。いいね。スイ。さすがに振ってこない？じゃあ、シュートボール。あ、原因分かった。あ、よかった、よかった。なんだったの、ちなみに。おー、意外とでも抑えてる、俺。あるか、これ。ここを抑えたら俺、あるやまーん。危ねえ。怖いわ、怖いわ。振ってこないか、さすがに。よいしょ。絶妙。いい球いった。スイ。あー、入力プラグイン。やっぱそういうプラグインとかどうこうの設定なんだね。よっしゃい、抑えた。いや、よかった、治って、それは。訪れはなんとも、頑張るしかないですよね、そういうのは。だから、レイヤーをうまく合わせる。しかーん、おーし。よし、流れは来てる。流れは来てる。でも点が入ってくれない。勝ち運持ちなんだけど、勝てねえな。よいしょ、ゲッツー来い。いやー、これは、でも、セカ、うーしょしょしょ。まあ、一回、これはこれで、うん。いいぞ。4番に回すな、絶対に。あー、強引に固定しよう。おっしゃ、いいね。あ、まずい、まずい、まずい、これまずい。やばい。間違えてストレート投げちったから今焦った。もう一回シュートボール。うーわー、オファーボールやっちゃったぜ。しまった、しまった。あんま3番とかなんか、いい打順に回したくなかったんだよな。ふぅ、ファスト、よしよし、流れがあった。はい、松ストップさんいらっしゃい。謳歌してますよ。ちょっとやだな。ピッチャー変わって誰か変わって。もうスタミナ持たない、俺。やばいから、これ。スタミナ持たないから。やばい、やばい、やばい。これはやばいよ。よし、ゲッツー来た。オッケー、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 オッケー。よし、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 一個間に合い。やったー、この1点が重い。すっげえ嫌な終わり方じゃないか。ゲッツー崩れの1点かよ。マジか。俺的には理想的ななんかゲッツーコースだと思ったんだが。まあ、悔しい。これは悔しい。31、うん。来て早々敗北でバロタ。笑わないでくれ。悲しいんだ、これは。ここまで来て。はい、見直したぜと。波動高校にいるべきだった。なんというか。もう一度勝負だ。やってやろうじゃねえか。俺たちはここまでだ。さあ、月日は流れ、11月。まあでも なんだかんだ1失点で抑えたからね。1失点も正直俺のせいではないような気もするし。いや、俺のせいだろうな。ピンチを背負った俺のせい。さあ、どうだ。2指名。セカンドシノシちゃんか。そっか、11個目初見さんいらっしゃい。まあ、そうだよな。例のものを、ラジオだね。はい。ケーブルテレビかラジオの2択ですからさ。こーい、どこだかわからなかったの。まあいいや。イェーイ、プロ入り。はい。はい、役割ありますね。先発とリリーフ。先発だな。まあ、スタミナ的にも先発だと思います。うい。あ、結構、まあ、そんなに、4位指名じゃしゃんねんな。そして、うい。ありがとうと。そうだね。甲子園でなくても、生きプロいけるのパプロ。でも、本当はね、やっぱりもうちょっと活躍する、したかったですけどね。正確に言えば。うん。はい。プロに入ったらこれまで以上厳しい大会が始まるだろう。頑張ろうぜ。信じよう。目指すわ。あー、なるほどね。
まあまあまあ、いただきましたよ、結構。ナッパ。プロフィール。国外だろ。なんとなく外国人選、あ、でもに、いや、ハーフにしよう、じゃあ国内で。一応高卒にしようかな。背番号はじゃあね、こうかな。やっぱりこう、ストレートだけど、ナッパ。ナッパ。78で行きましょう。容姿。これだよ。容姿問題は。ナパっぽい感じにしたい。ナパだから、多分こうかな。髪、肌の色。もうちょっと。で、髪の毛が、ドレッドヘア的な感じかな？なんとなく。あ、これか。で、色どうしよっか。ナパ、ナパ。ナパは、んじゃあこれで。眉毛だな。眉毛はじゃあ。で、色がこうと。目を、目普通でいいのかな？どうしようかな？な、かわいいけどこれにしようで、目の色ちょっと変えよう。ヒゲ。ヒゲはいいかな？別に。体型、装飾品これつけてみよう、なんか。これでよし。オッケー。ナパ。フォーム。投球フォーム、あんま決めてなかったけど。やっぱり一応オーバースローかな。15。セネーム。ナパ。ナーパと。適当。装備品はまあいいかな。ノーマルで。一応でもリストバンド白にしとこうかな。オッケー。能力アップ。これだ。問題は。なんか得られそうなやつあるかな。そうっすね。なんか変化球新しいの。あ、シュートが2段2つ目になりそう。やっとこうか、じゃあ。せっかくなんで。おい。2、2でね。で、こうだな。で、打たれ強、すげえ打たれ強くして、ポーカーフェイスは正直いらないんだよな、あんまり。タイピンチだな。あと筋力がなんかわかんないけど、すげえあるから。あ、でも中継ぎ適正だけ取っとこうかな。あ、でもあ、やべえ。あ、パワーとか。あ、一つ間違えたな、これ。でも、しゃねえか、これ。あんまりパワー余計に、あるある。補給だけ？スタミナ、せめてスタミナとかってなんかいる。いや、でも技術いるんだっけ、スタミナ。いやー、じゃあ何もできないじゃん、俺もう。うわー、筋力88はもったいねえな。まあいいや、はい、OKです。対ピンチ、打たれ強さと。いいじゃん、まあ。でも、総合評価いいわ、全然良くねえな。まあ仕方ねえさ、そういう時もある。バーチャル登録でーす。お！パワーストーン25個。おい、5つ。ゲドウくん。ゲドウくん。あ、ゲドウ。お、135キロ投手。やったね。120キロ。パワーストーン。パワーストーンすげえ手に入る。スタミナ。はい、A まで行ったよ、俺。C で。B で。A は5つか。なんだ。お、何？サクセスで選手1名。何？投手を作ったってことか。これはいいや。はい。家で。パワーチャレ飛びましょうか。せっかくなんで。夜です。ナッパ入りました。総合力。無視でいいかな、基本的に。全然チーム作ってないから弱いんだよね。マイチーム。ナッパが入りました。じゃあちょっと適当に試合でもやっていこうかな。期限付きのカード、やつもあるし。使わないのはもったいないし。さあ、どっかと対戦しよう。セミファイナルラウンド。ここは選手作成1チームしかやってたと。うん、こっちでやろう。よろしく。いや、1番ナパなんだ。試合開始。イベント時、やっぱり初期状態っぽいな、ほぼ。なんか、今、手術失敗とか書いてなかったか？手術失敗、なんか確かに大丈夫博士の手術失敗すると本当にやってらんないよね。行きましょう。北海道パワフルズ対、大正義ジャスティスナイン。名前適当だろ、どうや。はい、行きましょう。攻撃だよね。チャレ21号。よっしゃ、抜けろ！ダメか。ゲッツー？違う。うおっと！まあ、ダメか。今のはゲッツー崩れでうまくいってほしかったか。やべ。
総合力がこれ下がっちゃうんだよな、下手にやらかすと。よっしゃ、これポテンだ、ポテンヒット。伸びるな、妙に。妙に伸びるな、なんでだ。一応でもチームは勝ってるっちゃ勝ってんだな。さあ、取らない。さあ、そろそろ来た、ナパ。ナパパワーねえけどいいな。それでも一番なんだ。行こうか、ナパ。さっきのナパ。あ、くそ、難しい。やべ、これはでも、あー、誰かしわーすところか。バッティング全然できないもんな。俺、下手くそなんですよね。はい、よいしょ。一番総力員なんですね。それを言うんじゃないよ。言うんじゃないよ。もう、センスの薄さは目に見えてわかるだろ。よし、ようやくヒット出た。ようやくヒット出た。バコンバコンバコン。ランナー帰ってこい。無理か。ワンアウトランナー満塁。なんかちょっと、ペッ。よっしゃ、リベンジ。お、4点結果。勝ちました。このままもう行こうか。頑張って。うぃー。まあ、まずはここ、はい、ナパ勝利としてあざます。いいね。記録更新。なぜ？チャリンゲット。お、能力。いいね。調子マックス。ゲドウ君もゲット。これ優勝できんじゃねえか、このペースでいけば。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。スマートフォン、タブレットからご視聴の方は登録ボタンをタップしてください。パソコンからのご視聴の方は動画詳細のリンクより登録できます。ニコニコ生放送でも活動していますので、ぜひ見に来てください。またよろしければツイッターの方もフォローしてください。動画の更新状況や生放送の情報などを投稿しております。また次回会いましょう。じゃあね。